J1 リーグ夏の移籍市場大解剖。新加入選手で優勝争いはどう変わる？皆さんこんにちは。 J リーグをもっと深くもっと楽しく、フットボール天国へようこそ。いよいよ夏の移籍市場も大大詰め。 J1 リーグの周波数を大きく変える選手たちの加入が発表されましたね。そうなんです。今回は2025年7月7日から8月20日までの期間に J1 リーグに加入した注目の新戦力たちを徹底的に深掘りしていきます。特にチームの不沈を左右するであろうビッグネームに注目です。8月20日をもって第2登録期間、そういわゆる夏の移籍が締め切られました。未所属の選手の登録は9月12日まで可能ですが、チーム間の移籍は一旦締め切り。J1 各クラブの選手はどのように入れ替わったのか。これは見逃せませんね。早速1人目の注目選手からご紹介していきましょう。鹿島アントラーズに加入、快速アタッカーエウベル選手。まずは J1 リーグ首位を走る鹿島アントラーズに新加入した選手です。8月12日に横浜 F マリノスから完全移籍でやってきたエウベル選手です。エウベル選手、横浜 F マリノスでも大活躍でしたよね。彼のプレイスタイルと経歴を詳しく教えてください。エウベル選手は1992年5月27日生まれのブラジル出身。身長170センチ、体重70キロの小柄ながらパワフルなフォワードです。主に左サイドを主戦場とする快速アタッカーとして知られています。快速アタッカー、どんなところが魅力なんですか？彼の最大の武器は鋭い加速力とキレのあるドリブルです。相手ディフェンスを一瞬で置き去りにする抜け出しの能力は J リーグでもトップクラスで、1対1の局面での突破力も非常に高いんです。サイドから中央へ切り込むプレーや狭いスペースでのボールコントロールも得意としていますよ。まさに相手守備陣にとっては脅威ですね。得点能力も高そうですが、どうですか？得点力はもちろんですが、実はアシスト能力も非常に高いんです。2021年には FC 東京戦で2アシストを記録してチームの勝利に貢献しました。ゴール、アシスト両面で期待ができる選手で、左ウィングからのカットインやクロスは鹿島の攻撃にとって重要なオプションになるでしょう。守備面はどうでしょう？戦術的応力も高く、横浜 F マリノスでは主に4231や433の左ウィングとして起用されていましたが、トップ下や右サイドでもプレー可能です。守備意識も高く、プレスバックやサイドの守備にも貢献できる攻守両面での運動量の豊富な選手です。怪我も少なく、タフさも持ち合わせています。素晴らしい選手ですね。マリノスですでに結果を残している選手、鹿島での活躍も楽しみです。鹿島は9年ぶりのリーグ優勝を目指していて、攻撃陣の強化が課題でした。レオ・セアラ選手という大エースの存在する中で、ただゴールを決める選手ではなく、ゴール、アシスト両面で攻撃を活性化させる選手であり、そしてもともとはマリノスのもう一人のウィングヤン・マテウス選手のオファーが割と早い段階から噂されていました。ですよね。そんな中、相方であるエウベル選手をちゃっかり獲得していた鹿島の計算高さも光りますね。エウベル選手は、アントラーズは伝統あるクラブであり、 J リーグ最多のタイトルを持つビッグクラブに移籍できることは非常に光栄ですとコメントしており、早くも鹿島への強い意気込みを見せています。彼の経験と攻撃力がタイトル獲得に貢献する可能性は高いでしょう。ちなみに鹿島の夏移籍は彼一人のみなんですね。東京ヴェルディの逆襲は彼らにかかっている。遠山昌司選手と寺野間シモン選手。続いては2シーズン目の J1 リーグで14位と苦戦中の東京ヴェルディです。8月12日にガンバ大阪から期限付き移籍で加入した遠山昌司選手と、8月1日に水戸ホーリーホックから完全移籍で加入した寺野間シモン選手をご紹介します。若手ストライカーが2人も加入とは、東京ヴェルディの攻撃陣がさらに厚みを増しそうですね。まずは遠山選手から見ていきましょう。遠山選手は2002年9月21日生まれの22歳、大阪府出身のフォワードです。ガンバ大阪の下部組織出身で、高校2年生ながら J3 でプロデビューし、J リーグ史上最年少でのハットトリックも達成している逸材です。最年少ハットトリックとはすごいですね。プレイスタイルはどんな感じですか？
180センチ72キロの長身を生かしたセンターフォワード型の選手で、ゴール前での嗅覚が非常に鋭いです。ペナルティーエリア内での動き出しやクロス、スルーパスへのタイミングの良さが強いんですね。 J2 や J3 では高い得点率を残しています。フィジカル面も期待できそうですね。はい、フィジカルコンタクトに強く、ポストプレーやヘディングでのゴールも期待できますが、彼の進化はそのスピードにあり、裏への抜け出しやプレスバックといった献身性も持ち合わせています。水戸ホーリーホックでは22年に5ゴール、ロアッソ熊本では13試合3得点と、限られた時間で J2 では結果を残してきました。 J1 でのブレイクに期待ですね。はい、細身に見えますが存外フィジカルがあり、ハイボールやダイレクトプレーの対応も巧み、何より自らの突破や裏抜けのスピードが持ち味と、正直もう少しガンバでの J1 での成長を見てみたかった選手ではありますが、遠山選手はパナソニックスタジアム吹田で活躍する姿をまだガンバ大阪の皆さんに見せられていないまま移籍するのは心残りですが、いつかあの舞台で活躍できるように東京ヴェルディでしっかりとチャンスをつかんで成長してきますとコメントしていて、古巣への思いと成長への意欲が伺えますね。もう少しガンバで試合出場してほしかった逸材がヴェルディに移籍するのは3人目なんですよね。続いてもう一人の新加入ストライカー、寺沼志門選手です。寺沼選手は2001年3月8日生まれの24歳、東京都出身のフォワードです。水戸ホーリーホックでプロキャリアを積んできました。彼はどんな選手なんですか？寺沼選手は188センチ88キロの恵まれた体格を生かした大型ストライカーです。 J2 リーグでは空中戦勝率が 52.8% と高く、ポストプレーやターゲットマンとしての役割で相手ディフェンスを圧倒します。ヘッディングでの得点も多そうですか？意外にもヘディングでの得点はまだ少ないのですが、大学時代にはヘディングでのゴールも記録しており、今後の J1 での期待が高まります。フィジカルコンタクトに強く、前線でのキープ力で攻撃の起点となることができます。得点感覚はどうですか？ J2 通算72試合で12得点と、ゴール前での冷静なフィニッシュが光ります。左足での得点も特徴的で、シュート決定率も 15.0% と効率的な選手です。またタックル成功率 80.0% と守備意識も高く、前線からのプレスでチームに貢献できます。地元東京での J1 デビュー、本人も気合が入っていましたね。やっとここまで来たなと J1 デビューを振り返り、地元東京での活躍に強い覚悟を示しています。上福監督の攻撃的なサッカーにおいて、寺沼選手はポストプレーやゴール前でのフィニッシュを担い、遠山選手とポジションを争いつつ、チームの攻撃力向上に大きく貢献する可能性を秘めていますね。名古屋に移籍した木村選手を担う最前線に位置する選手です。はい、センターフォワードもできますが、山見選手のような下がり目のポジションでの起用が予想される遠山選手との併用も期待されます。共に J1 での実績は乏しいものの、ポテンシャルあふれる彼らに東京ヴェルディの逆襲はかかっていると言っても過言ではありません。欧州移籍を果たした綱島選手の抜けた穴を攻めるために、千葉より松田陸選手も補強して、逆襲の準備は整ったと言えるかもしれませんね。 FC 町田ゼルビアの中盤のようネタラビ選手。続いては J1 リーグで上位争いを続ける FC 町田ゼルビアです。やはり注目は8月12日にガンバ大阪から新加入したネタラビ選手ですね。ネタラビ選手、イスラエル代表のキャプテンも務める実力派ボランチですね。その通りです。ネタラビ選手は司令塔型のボランチとして知られ、攻守両面で非常に高い貢献度を誇るミッドフィルダーです。司令塔型、具体的にはどんなプレースタイルなんですか？守備面でもボールダッシュ能力とポジショニングが優れており、 J1 での1試合平均タックル数は 2.2、 インターセプト数は 1.5 と安定した守備を見せています。戦術理解度も高く、相手の攻撃の目を未然に摘む読みの深さが強みです。ガンバ大阪ではアンカー役を担い、守備のフィルターとして機能していましたね。とりあえず1対1での攻防が異常に強く、それ以上に注目なのが、ボールを奪った後、安全な場所まで自身でボールをキープして移動するという独特なプレースタイルです。密集地でボールを奪った後、そこから鋭いパスを前線に出すことも可能ですし、複数人に囲まれていた場合は安全な場所まで自分で移動します。
基本彼はボールを奪う能力が異常に高く、そしてボールを奪われない能力も異常に高いという、なんというか理不尽な選手です。攻撃の起点としても期待できそうですね。はい、パス成功率は 86.3% と非常に高く、1試合平均パス数も 42.1 本と攻撃のテンポを制御します。ショートパスとロングパスを織り交ぜてビルドアップの起点となるんです。チャンスクリエイト数やアシスト数は限定的ですが、攻撃の基盤を築く役割で貢献するタイプですね。リーダーシップも魅力と聞きました。マッカビハイファやイスラエル代表でのキャプテン経験が示すように卓越したリーダーシップを持っています。フィジカルも強く、177センチ 76kg で1試合平均走行距離 11.2km と豊富な運動量で攻守の切り替えを支えます。町田の堅守速攻のサッカーにラビ選手の守備力とパス精度がどうフィットするのか非常に楽しみですね。一方問題もあります。ボールを持っていない選手のフリーロールを逃がしてしまうことが多く、この点は彼をアンカーとして起用する点で懸念材料です。町田がビルドアップに長けた彼を獲得したということは、基本の堅守速攻のサッカーに加えパスサッカーも意識していることが予想されます。しかし最悪彼の頭上をボールが行ったり来たりするような噛み合わない状況となることも考えられますし、そして町田は AFC チャンピオンズリーグエリート ACLE への参戦も控えていますが、開催されるサウジアラビアへの入国問題が一部で懸念されていたりします。彼の母国の動向でメンタル面に影響が出たり、現在開催中のワールドカップ欧州予選で彼が抜ける試合も増えてきます。とはいえネタラビ選手は J1 における理不尽なレベルの選手であることに疑いの余地はなく、彼の加入は中盤の選手層強化に大きく貢献するでしょう。彼もクラブの目標達成のために全力を尽くすと意気込みを語っていますよ。あと余談ですが、バスケス・バイロン選手の J3 栃木シティへの期限付き移籍が発表されましたね。黒田監督はその主戦場はやっぱり4バック布陣のサイドハーフで、緩急と即興性、それからため、それから相手が予期しないようなサッカー小僧の感覚がフィットした時に面白いパフォーマンスをする。だからそういうことが発揮できるチームで試合に出て数字を残して揉まれてきた方がバイロンのサッカー人生においては絶対にいい、選手としての価値を上げて帰ってくればいいとコメントしたそうです。片道切符というわけではなさそうですね。ついにストライカー加入か？浦和レッズ。浦和に関しては実は8月21日現在、実は新加入のフォワードの選手の発表はまだ一人もありません。つまりガセタイトルですか？ただし各報道媒体では一人の選手との交渉が盛んに報じられています。おお、誰なんですか？それが浦和レッズが2023年から獲得に動いていると噂されている元スウェーデン代表 FW イサーク・キーセテリン選手です。どうも23年と24年にも浦和が関心との報道がされているそうですね。どんな選手なんですか？テリン選手はスウェーデン代表のストライカーで、国際 A マッチ33試合出場、2018年のワールドカップにも出場しています。実績のある選手なんですね。2023年シーズンではアルスベンスカンスウェーデンリーグの得点王16ゴールを獲得しています。それはすごい。プレースタイルはどんな感じなんですか？189センチの長身を生かしたヘディングが得意な選手みたいです。2025年シーズンでは5ゴール級ヘディングで3ゴールを記録したそうですね。動画を見る限りでは手足が長く、グラウンダーのボールにも起用に合わせるのも上手い選手みたいですね。国内に限らず近年のサッカー界では動ける長身選手はトレンドとなっています。ポストプレーでボールをキープし味方を生かすのも上手そうですね。小森選手の負傷などもあり、浦和は早めに契約をまとめたいところですね。でもあれ、移籍市場はもう締め切られたはずでは？テリン選手は7月にスウェーデン一部マルメを退団して現在フリーなので、移籍ウィンドウが20日に閉幕した後も9月12日までは登録可能です。逆襲の一手としてぜひとも獲得したい選手ですね。というか何かしないと浦和サポの怒りがやばい。
補強選手がいきなり大仕事。柏レイソルの夏移籍に関してはこんな感じ。正直そこまで大きな動きはなく、獲得選手よりも移籍した選手の方が気になる、そんな感想でしたが、直近の浦和戦では小西選手がいきなり大仕事。83分まで負けていた柏ですが、そこから驚きの3得点。新加入の小西選手も90分に逆転弾といきなり大仕事をやってのけました。試合数が違うのであくまで暫定ですが、柏は首位。今季就任1年目にして猛威を振るっているリカルドサッカーですが、その勢いはこれからも続きそうですね。いやー、今回の夏の移籍市場、J1 リーグの各チームの強い意志が伝わってきますね。そうですね。今回はひとまず鹿島アントラーズ、東京ヴェルディ、FC 町田ゼルビア、浦和レッズ、柏レイソルに加入した選手について紹介しました。特に今回ご紹介した選手たちはチームの戦術に大きな影響を与え、今後のリーグ戦やタイトル争いの行方を左右するキーパーソンとなるでしょうね。各選手のプレースタイルや経歴を知ると、次の試合がさらに楽しみになりますよね。はい、それぞれのチームがどんなサッカーを見せてくれるのか、引き続き注目していきましょう。はい、フットボール天国ではこれからも J リーグの最新情報や選手の深い分析をお届けしていきますので、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。それでは皆さん、次回の動画もお楽しみに。バイバイ。